ね。あれ。ちゃんと溶けてるから。これなんか。吹いてきた。パニどこ行く？ルーキー。もう言ってけばいいよ。意外とテンション高いの。すごいね。あっちだよ。めっちゃ楽しい。あれこっちだよね。危ない危ない。えルッキー。よいしょ行こう。行くよ。よいしょ。よくブルブルって。こんにちは。結構深いよね。滑るから気をつけて。はい、それ後でやろう。よいしょ。夜入って。ルーク、おいで。ルーク。エマ。エマ。よいしょ。
ルク。やっぱり。ルク。ハニーおいで。ヘムちゃん。なんでそんなんなってんの。いやいや。すごい。すごい。ほら。ほら、じいや、ルークだ今の。はい。あ、晴れてきた。ルーク、お前飛び越えそうだ。飛び越え。ベンチがね、ここにあるよね。いつも。ルーク、おいで。早い早い。ハニー。早いで。ジジ。これ。なんかルーク麺香り雪麺。どこだったな。あれしかなかった。ルークもうちょっとお尻冷たくなるからいいよレイちゃん。あ。いやここ。もう何手がおぼつかないの。ほら私も。もうちょっと一周したら私は満足になってる。多分満足だと思う。でもこのぐらいになっちゃう。そんな言うほど。それ雪だるま。違う。ポールだ、ポール。何やってんの。埋まった。危ねえ。危ねえ。行くね。結構深い。あ、クローズだって。ルーククローズ。ダメだわ。ルークダメだって。ルークダメだって。ルークダメだってそっち。よし行こう。あと足雪やばく。ルークゆうちゃん入れないって。入れないよ。はい行こう。ここは楽しいはず。行こう行こう。よいしょ。あーすごい。ほうがいい。眩しい。パニ戦争やばい。じゃあその裏貼っといてよかったね。これはい。遭難した時。でもなんか狩られちゃうかも。ママ疲れてるもん。くまちゃんどこ行くのよ。なんかね、親切なとこがいいみたい。ここがいいんだね。あいや、あいや、でこいで。なんで。ここなんかちょっと警戒してる。ゆうちゃんも警戒してんじゃないあなた。これアンチ。エレキ。風が出てきた。なんだよ。マジで。
ごいすごいすごい。ああ、ジリがいた。待ってます。多いな。やっぱ面白い。早いよね。怖いですよね。面白い。すいません。いや、ゆっくりね。はいよ。こっちは水じゃないか。こっち。で、こっちだよ。いいね、夜ね。これなんだこれ。アランドビーじゃねえよ。あれすごい水戸だよ。そういうね。あ、そういうことね。いいね。最高。そんな曲がってないのよ。やばい。